よく聞くがよい。そもそもこの世界は天界と地上の二つだけであった。天界の神々によって地上は支配されておった。しかし天界で神々の権力争いが起こった。その権力争いに敗れた者は地上よりさらに深いところに幽閉された。勝った側はブッダともいい、ゼウスともいい、負けた者はエンマともハデスとも言うが、呼び名はあまり意味をなさぬ。勝った側は善となり、負けた側は悪となる。天界で争いが起こるたび、敗者は地上の下、すなわち冥界に送り込まれる。やがて天界に争いがなくなると、冥界は敗者であふれ、それは新たな争いを巻き起こした。すなわち敗者たちは争いによって天界にいた頃よりも力を増した。その力を恐れた天界は、冥界の力が地上に出てこぬよう、ひいては天界に害を及ばさぬように魔界を作った。いわゆる冥界の蓋である。現在冥界は4人の王によって支配されている。そこに魔界が、つまり冥界の均衡は破れ、冥界を制する者は地上を破壊し天界に攻め入ることができる。ガラシャは冥界に赴き、一人の王と交わり子を産み、力を得て冥界の将として魔界へ戻ってきた。魔界は空間ではなく冥界の一部として有限の地平となる。お前たちは無限の空間に漂う永遠の存在ではなく、冥界の住人として戦うことになる。負ければ即消滅じゃ。修羅の戦国と化した冥界で、お主らは生き残れるかの。